小沢スマッシュです。もっちゃんです。キレチョスです。はい、今日もやっていきましょう。ライズオブキングダムっていうことで、今回はアマニトレアルテミシア覚醒させたから次どうしよう。アルテミシア覚醒した？はい、アマニトレアルテミシア両方とも覚醒しました。で、これでまあ防衛指揮官が2セット、まあもともとゼノビア YSS 使ってて、で最近ちょいちょいアマニトレアルテミシアを使ってっていう2防衛できるようになったんで、まあ次そろそろラリーか野戦の指揮官を育てたいなと思ってます。でどうしようかなと、まあ今までもう防衛指揮官ばっかり育ててたんで、まあ、野戦であったりラリーのレパートリーが全くないんですね。で唯一僕、戦える指揮官というとギルガメッシュ持ってるぐらいで、他はもうリチャードとかアレキサンダーっていうもう初期の使う指揮官ぐらいしか持ってなくて、で最近今日の特化であとサラディが5541になってると、もうそれぐらいっすね。まあ、あとネブカドネザルもコウウも全然育ってないんで、まあそろそろこの辺りをちょっと注力していきたいなと思っています。ちなみに、まあ、参考にするつもりはないんですけど、お二人にもアドバイスもらおうかなと。あーそれはもう素晴らしい、素晴らしいことですよね。あー、まあ参考にするつもりはないんですけど一応聞きます。はい、じゃあまずもっちゃんから教えてもらえますか。いきますよ。はい、こう私あのオリンピアあるじゃないですか。はあ、はあ、オリンピア自分がね勝てないので、あの上位勢は何使ってるのかなっていうのはまあチェックはするんですよ。それで上位勢はコウウとネブカドネザルとカンをよく見かけるんで、そうですね、まあこの3セット、はい、がいいんじゃないかなって思います。おー、まあ意外とまともな返しをしてきた。まともでしょ、だって言うと思ってたでしょみんな。いや思ってない思ってない、それ言われても俺あのスルーするから大丈夫。いやでもまあこの3対やったら間違いないんじゃないかなって思ってます。まあそうやね、間違いないやね。わかりました、ありがとうございます。じゃああとヒデチョスさん、なんかおすすめありますか？僕でも結構まともなんですけど。いやいやいや、あ、はい、1個しか思い浮かばないですけど、おパカル。パカル？パカル、おパカルの強いイメージがあるっす。ほらほらパカルどうですか？パカルなあ、まあ余力あったら育てたい指揮官ではあるけど、パカルかじゃあ言うと、ラムセス。ラムセスって何やったっけ？ユミユミ。ああ、こうジョジョみたいな。ラムセスっていう人。あ、全然待ってね。その人。はいはいはい。ラムセスね。はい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 。はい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 。ラムセスは一時ギルガメッシュの前につけようと思ってルーレット若干回してんけど。なんやろ、そのラムセスが野戦で見たことなくて、ラリーやったら強いイメージあんねんけど、なんか、うん、両方ともに使える指揮官の方がいいかなと思って結局やめたんよな、育てるので。パカールってでも俺後ろ持ってないで、ハーラルとか。あー後ろが大事なんですね。結局だって一個指揮官育てても後ろいるやん絶対に。YS、パカル YSG 見たことないな。いやどうなの、危ないな、やっぱヒデチョスにおすすめを聞くのは危ないわ。まあちょっとあの参考にしません、ありがとうございました。お願いします、参考にしてください、参考にしてください。はい、ってことでちょっとそういうアドバイスもいただいた中、僕が今現状そういう野戦であったりとかラリーで使える指揮官で検討しているものがあります。で今のところまず第一候補がネブカドネザルです。まあ私おすすめさせていただきましたよねこれね。まあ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 そうやね。で
まあなぜかっていうと、自分が今 YSG 覚醒してます、でギルガメッシュも覚醒してます。この2つを生かす指揮官で一番いいのがネブカドネザルやなと思って、でネブカドネザル手に入れたら野戦なら YSG と組んでできるし、でラリーやったらギルガメッシュと組んでできるから、まあ、相性が一番いいと。なので、まあ、ネブカドネザルを育てようかなと今第一候補で思ってます。で次、まあ、それを抜いたとしたら第二候補としてウィリアム一世で、これはなぜかっていうと今現状騎兵の指揮官セットを俺は持ってないんよ。まあ今サラディンを今日の特化で育ててるけど、もう唯一それだけ、あとはもう源曹操の初期の指揮官しか持ってないぐらい今騎兵の指揮官を持ってなくて、でやっぱり一部隊は騎兵の戦える指揮官が欲しいなと思ってて、まあそうなった時に今今日の特化で育ててるサラディンと一番相性いいのなんやろうと思ったら、まあウィリアムかなと思ってます。でウィリアムって副指揮官の中でやっぱりどの騎兵の指揮官でも結構相性いい指揮官だと思ってて、騎兵で育てるんであれば俺はまずウィリアム一世を育てようかなと。何でも合うイメージするわ。なんでそういうサラディンとか育ててないんやったら、まあ降雨っていう選択肢もありかなと思ったけど、結局コウの後ろってまあ基本ウィリアムやと思うから、まあまず最初にもうウィリアム育てて、まあその後他派生でまあコウ育てるかどうかを検討しようかなという感じです。これが第2候補で、第3候補がありまして、第3候補何かっていうと新騎兵指揮官です。で今回ホンダとスレイマン統率で出たと思うねんけど、次の新指揮官って騎兵が出るはずなんよ。順番的にね。そうで騎兵の指揮官が、出るということは、まあ可能性としてウィリアムの上位互換が出る可能性もあるし、他の優秀な野戦であったりラリーの指揮官が出る可能性があるんで、まあウィリアム一世と先ほど第2候補では言ったんですけど、もしウィリアム育てるってなった場合でも次の新指揮官の騎兵が出てからウィリアムを育てるか決めようと思います。そうだ、結局ウィリアム育てて新指揮官騎兵の出て上位交換出たらめっちゃ損やん。まあそうやな、うん、例えばコウとウィリアムやったんがコウと新指揮官の方が相性いいとかやったら、もうウィリアムの価値なくなっていくわけやん。いや、やったら新指揮官育てた方が絶対いいと思うから、ウィリアム第2候補ウィリアム育てるってなった場合でもその第3候補の新騎兵を見てから判断しようと思います。という形で今現状、第1第2第3候補としてはネブカドネザルウィリアム新騎兵指揮官っていう考えに至ってるというところです。であとちなみに金モアイ、まあこれ金モアイを使う指揮官として3つ挙げさせてもらったんですけど、金モアイを使わず並行して育てようと思ってる予定の指揮官もあります。でそれが何かっていうと、まあルーレットの場合であれば、さっきも出ていったウィリアム1世とあとカーンで、旧兵は特にルーレットでも予定してるものはなく、であとプラス統率がトライアヌス、これもちょっとずつ育ててます。であとは最強の総督に関しては、まあ騎兵は最強の総督特に狙うものなくて、歩兵の場合はレオニダスと、旧兵がさっき言ってたネブカドネザル、統率は特に育てる予定はないです。であとカードキング、これはもう当分はレオニダス育てようと思ってます。であとは今日の特化がサラディンがそろそろ終わるんで、サラディンが終わったらエドワード育てようかなと思ってます。でこれ理由としては使いどころはもうすごい狭いところなんですけど、作戦演習やったかな、あのマスターロッハのイベントこの前あったじゃないですか。あったあった、ありました。でああいったイベントの時に有利なのって、スキルが強い指揮官が有利なんですね。でエドワードってスキル怒りの消費めちゃめちゃ重いんですけど、一発のスキルのダメージめっちゃ強いんで、ああいう作戦演習の時にエドワードってめっちゃ有利なんですね。だからあとホンダとかも有利なんかな。でもまあこういう指揮官をそういうイベントごとで1体持っておけば、まあ結構高確率で上位狙えたら金モアイそれだけ、あれ1位やったら20個ぐらいもらえんちゃうかな。
だから全然お得やなと思って、まあ今日の特化で育てるものがサラディンの後なければもうエドワード育てようと思ってます。まあそんな感じで、今回ちょっと新しい指揮官何育成しようかなっていうところの報告動画でした。相談動画じゃなかったんや。あー相談、そうそう、2人に相談動画でした。参考になるわパカル。パカルともう一人何やったっけ、もう忘れた、何やったっけ。パカルと、ね、ラムセスです。あ、ラムセスな。はい、皆さんおすすめです。いやいや、本人使ってないやんけ。おい、チョス次何育てんの。次、僕ももう少しで、サラディンが5551になるんで、おう、その次は、今日の特化はソウソウに行こうかなと思ってます。あ、ソウソウな、まあ全然サラディンソウソウで、サラディンソウソウな、でソウソウ覚醒させて、うん、で、その間に次考えます。あ、じゃあ今のとこ見て、見てですね、キモアイたまる一方やな。カンウとサラディンの2枚看板ですこれ、ね、やっぱりね、総督が取れないんですよね。いやいやいや、結局キルイベやからな。無制限の場合総督が、総督、うん、金曜頑張ったらいいじゃん。そうですね、これ頑張らんやつやわ。金曜がね、どうしてもちょっと忙しい。諸事情が、そう、諸事情がね、ちょっと1日ぐらい血吐いて寝ずに頑張ったらええねん。そうですね、まあそうですね、今週はね、言ってこんなにいるやつないんで。あ、でも YSG 覚醒したからネブカドネザル行くみたいな話してんかったっけ。ネブカドネザルって今でしたっけ、9年でしたっけ。あ、9年ですよ。あ、ほんまやほんまや。あ、今回頑張らないといけないですね。そうですよ、今水曜です。大丈夫ですか。ちょっと金曜日ちょっと考えます。終わりました。じゃあ頑張るんであれば金曜日またバトルする動画撮りましょう。そうですね、一回ちょっとまたかしこまりました。はい、ってことで皆さんも指揮官、まあ難しいと思いますけど、指揮官を考える時間も楽しい時間だと思うんで、なんかよかったらいいアドバイスがあればぜひコメントください。ください、お願いします。ってことで、またね、バイバイ。